はい、ネクストヴィンテージ TV の時間です。今日はですね、買うなら今、価格高騰必至の BDU ジャケットっていう、テーマでお話をしたいと思います。まず、今回紹介するアイテムですが、こちらの、US ミリタリーの BDU ジャケットといいます。まあ、通称、ブラック357というふうにも呼ばれています。でこちらは、まあ、民間品ではなくオリジナルでして、まあ、仮想敵部隊や、まあ、スワットで使用されていたと考えられるアイテムになります。で、こちら特徴的なのがですね、こちらの内タグをちょっと見ていきたいと思うんですけども、わかりますかね。こちらですね、これ97っていうふうに書いているんですけども、1997年の1年間しか製造されていないというモデルで、まあ、今後、まあ 弾数が少なくなってくると価格高騰が、まあ、起こりうる可能性の高いアイテムで、まあ、まさに、まあ、ネクストヴィンテージっていうふうに言えると思います。こちらの BDU ジャケットなんですけども、3つの良さがあります。まず1つ目がですね、こちらの生地感ですね。で生地についてはですね、わかりますかね、ナイロン、コットン、ブレンドっていうふうに書かれてるんですけども、おそらく 配合はですね、ナイロンが 50%、コットンが 50% の、リップストップ生地が使われています。リップストップ生地っていうのはですね、まあ、このように、ちょっと格子状になっているようなこう生地なんですけども、まあ、破けにくいんですね。破けにくくて丈夫で、まあ、私が以前紹介したあのジャングルファティーグジャケットなんかも、まあ、リップストップ生地が使われています。で、まあ、コットンとナイロンの混合なので、まあ、さらっとした着心地で、まあ、春先や、今のですね、秋口なんかには最適ですね。で冬でも、まあ、そんなにかさばらないのでインナーとしての利用もいいかなっていうふうに思います。で、次はですね、2つ目、経年変化を、楽しむことができるっていう点についてですね。で、まあ、こちらは、まあ、ちょっとねデッドストックになるんです。でまだちょっとタグもついていて、こちらですね、タグもまだついているんですけども、デッドストックなので結構、まあ、ガシガシした固めの着心地なんですけども、まあ、洗いにかけてね、まあ、着込んでいくと、まあ、パッカリングっていうね、まあ、変化を楽しむことができるんですね。で、普通ね、ミリタリーアイテムって言ったら、大体カーキ色っていうところが、想像されると思うんですけども、こちらはですね、珍しく黒なんですね。黒っていうのは結構珍しいですね。あまり私も見ることがありません。で、3つ目なんですけども、様々なファッションに使える万能性っていう点ですね。で先ほども言いましたが、こちら、ブラックなので、いろんな、まあ、カジュアルにもモードにも使うことができる。でミリタリー感が若干少ないんですね。で、まあ、真夏以外は使えるというね、幅の広い守備範囲の広さを感じることができます。では、次に、着眼に移ります。はい、今回、着用するアイテムについてなんですけども、まず、ジャケットの中に着るのは、こちらですね、セントジェームスの、バスクシャツになります。結構珍しいかもしれないんですけども、まあ、ホワイトの無地ですね、ボーダーではなく、無地の、バスクシャツになります。あともう一つが、パンツについてが、こちらちょっと全体的に映りにくいんですけども、グラミチですね。グラミチで、こちらはですね、ビームス別注の、クライミングパンツになります。でも、通常の、クライミングパンツとは違って、確かポリエステルとレーヨンとポリウレタンの、混合で、非常に着心地がいいアイテムです。でグレーなのでちょっとねスラックスっぽく、まあ、きれいめに、着ることもできるので結構気に入っているパンツになります。では着眼に移ります。はい、次に着眼に移ります。ちなみに私は身長が175センチ、体重が65キロになります。では、簡単にシルエットを見ていきましょう。ちなみにですね、今回私が着用しているのが、こちら、スモールショートになります。で、着用してみた感じですね、まあ、ほぼジャストサイズかなというふうに思います。ただ、まあ、US ミリタリーなので作りは若干大きめなので、まあ、スモールレギュラーでもちょうどいいぐらいかなというふうには思います。
で、着てみた感じですね、非常に着心地がいいです。非常に軽いです。で、今回はですね、ジャケットが黒なので、白とグレーで若干ね、こうモノトーンカラーで、コーディネートしてみたんですけども、全然、ジーンズであったり中にちょっと柄物のシャツなんかを合わせても結構いいのかなというふうに思います。で、本当に黒で癖のないデザインなので非常に汎用性が高いジャケットだと思います。で、私が一番おすすめするポイントについてなんですけども、こちらデッドストックなんですけども、まだ今でしたら、サイズもたくさん揃っていますし、価格も1万円前後で購入することができて非常にお得感があります。で、今後、例えばですね、10年後なんかで言うと、どんどんやっぱ球数も減ってきて、価格がもしかするとですけど2万円ぐらいになっている可能性もあるので、非常に使い勝手が良くて、かつ価値が高まる可能性があるジャケットなので、ぜひ購入を検討する一つのアイテムとして考えていただければと思います。ということで、今回は買うなら今、価格高騰必至の BDU ジャケットっていうテーマでお話をさせていただきました。またよろしければチャンネル登録の方もよろしくお願いします。